教えることを学ぶ。あなたは私のしもべヨブのことを考えたか。ヨブ記1章8節。シャローム、主イエス・キリストの親愛なる友人たちよ。今日の読書にある、あなたは私のしもべヨブのことを考えたか、という一文を見てみると、ヨブ記第1章第8節は神が語った文です。なぜなら、私の言葉は私のしもべから出たものであり、大文字で、私、と書かれているからです。ヨブの何が神にとって特別だったのでしょうか。神はヨブを私たちの注意に引きつけるほどだったのでしょうか。私の意見では、ヨブが神の目に正しく行動したということは、神の目に何か意味があると思います。ヨブの苦しみが頂点に達した時彼の妻は神を呪って死ぬようにヨブを勧めました。ヨブ記に耐久。しかしヨブは答えた。私たちは神から善は受け入れるべきなのに、悪は受け入れるべきではないのか。ヨブ記第2章第10節。ヨブは自分の苦しみの原因を理解していませんでした。しかし、人生において困難と善の両方を許す権利を持つ神に対する固い信仰を表明しました。苦しみの中で、神が私たちに何を教えてほしいのか、また何を学んでほしいのかを振り返ることは私たちにとって重要です。私は、バハテラ・ラジャワリヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏に、バハテラ歌詞の美しい年配の家族、ケシアの賛美に同行して、次の賛美を唱えるよう依頼します。なんと素晴らしい章、なんと美しい声でしょう。私のような惨めな人間を誰が救ってくれるのか、私は迷っていましたが、今は見つかりました。私は目が見えませんでしたが、今は見えます。なんと素晴らしい章、なんと美しい声でしょう。私のような惨めな人間を誰が救ってくれるのか、私は迷っていましたが、今は見つかりました。私は目が見えませんでしたが、今は見えます。私は神の言葉の中で、確固たる約束を受け取ったと希望しています。私は神の言葉を望みます。そして神は私の盾です。永遠に、私の体は埋葬されて消え去るとしても、私は彼に頼り、いつも幸せです。たとえ1000年が過ぎても、栄光の天国では、神の名を賛美する、ほんの一瞬のように感じます。良い記事を読みました。父の片目を手術で摘出しなければならなくなった後、医師や看護師は、父がその喪失を真摯に受け入れる姿勢を褒めてくれました。その苦難の最中、私は父が不平を言うのを一度も聞いたことがなかった。事故の後、ある人が私に尋ねました。なぜ神はこんなことが起こるのを許したのですか？あなたのお父さんは何を学ぶべきでしょうか？すべての悲劇は、私たちが自分の意志に反して神の厳しい訓練の学校に入ることで起こるわけではありません。父は教師であり生徒でもある。私たちはキリストの弟子であると同時に、私たちの中にあるキリストの性格を周囲の人々に教える教師でもあります。アーメン。今日のインスピレーションは、逆境は素晴らしい特質を生み出す傾向がある、ということです。Amazing grace, how sweet that sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Sangat besar anugerahmu
I see His